2015年12月31日、中新網によると、同年の日本の人口は、過去最高の約29万4千人自然減少した。厚生労働省がこのほど発表した人口統計によると、日本は死亡数が出生数を上回り、総人口が約29万4千人自然減少した。減り幅は過去最高だった。出生数は増加しており、30歳から35歳女性による出生数が増え、全体を押し上げる形となった。同省は、女性の就業環境や保育施設の改善が後押ししたとしている。しかし、出生可能年齢の女性人口の減少から、今後も少子化は続くと見ている。死亡数は130万人を突破し、死因で最も多かったのは、癌で、3割近くに達した。ついで、心臓疾患、肺炎、脳疾患などだった。日本は、05年に、死亡数が出生数を上回り、人口が自然減少し始めた。15年の結婚数は、約63万5千組。離婚は約22万5千組だった。